科学が過去になった時代、人々は古代の科学を魔法や呪いと呼び恐れていた。ここは古代科学が眠る遺跡、ツタの塔。千年もの間誰も立ち入ることのなかった異形の塔に、一人の若者が足を踏み入れようとしていた。若者の願いはただ一つ。やっと開けた場所に出やがった。ここがツタの塔の根元に間違いないはず。下の塔を登るにはダンジョン構造の迷路を進まなきゃならねえらしいけど、ダンジョンの入り口はどこなんだ？だだっ広くて分かりゃしねえ。なあ、お前もちょっとは手伝えよ。おい、聞いてんのかマリ。ち、しらみつぶしに探すしかねえか。しても妙だな。誰も来たことねえ場所のはずなのに生活感があるのは、まさか誰かがすでにキャンプを張って調査してるのか。くそ、急がねえと。あら、侵入者かしら。うわっ、誰だ。まああなた、その姿は人なのね。って子供？いや待てよ、なんでダンジョンの入り口に子供がいるんだよ。この遺跡はまだ誰も入ったことがないはず。私はここの管理アンドロイド。起動から900万と48時間19分58秒。外見年齢は13歳に設定されていて、子供に見えるけど子供じゃないのよ。なんだって。で、D48?900万時間。なんだかよく分からねえけど、古代遺跡にただの子供がいるわけがねえ。つまり普通じゃねえってことだ。おい T なんとか、お前管理って言ったな。この遺跡はお前が管理してるってことか。そうなの。あなたがダンジョンと呼んだ場所を守るのも私の任務の一つなのよ。なるほどな。ああ、それで、で、呼びにくいみたいね。それなら私のこと、ダンジョンさんって呼ぶ？変なやつ。自分のことをさん付けで呼びやがった。あまり変なやつには関わりたくねえんだが、仕方がねえか。なあ、ダンジョンさん。管理人ならこの先にすごい遺産があるってことぐらい知ってるよな。遺産？そう、世間じゃツタの塔は呪われた場所だなんて言われてるけど、実際はそうじゃねえ。ここは古代文明最後の研究所、レイルヤードなんだろ。他の遺跡を調べて分かったんだ。呪われた場所ツタの塔はかつてレイルヤードと呼ばれ、すごい力を持ったお宝が山ほど作られてたって。それは 86.7% 正確な情報。1011年前、
ここでは科学による研究が行われていたのよ。じゃあやっぱりこの場所がレイルヤードなんだな。答えてあげる。地名はレイルヤード。 100% 正確な情報なのよ。やった。俺が探し求めていた遺跡はここで間違いない。おいマリ、もうすぐ元の姿に戻してやれるぞ。私からも質問いい？あなた遺産をどうしたいの？俺は万能の力を持つ古代兵器がここにあるっていう情報を掴んでやってきた。ずっと探してたんだ。妹を元の姿に戻してやる方法を。そしてついに俺はすごい力を持つ古代兵器の存在と。妹？これさ、ただの石ころに見えるだろう。だけど、これでも俺の妹なんだぜ。古代遺産の呪いで石にされちまったんだ。私が協力すればあなたの妹を人間の姿に戻すこと可能かも。助けてあげようか。マジで？お前話が分かる変なやつだったんだな。実はスタの塔までたどり着いたのはいいけど、内部の構造については何も資料がなくて困ってたんだ。それならあなたは運がいいわ。この私に会えたんですもの。まあ、あのさ、そのあなたってのはやめてくれ。俺の名前はアルトストレイター。アルトさんって呼んでいいぜ。よろしくなのよ、アルト。俺は呼び捨てかよ。にしてもここがレイルヤードか。今まで潜ったどの遺跡にも奇妙な場所だぜ。それからあの変な子供、この遺跡を守るのが任務だと言ってたけど、まあでもこいつのために、そして俺自身のために。障壁への損害はあの石の力が原因。今後侵入者がやってくる確率 100%。 こうなった以上私も任務を全うしなければならない。でもこれはチャンスかもしれない。Bye.